はい、マットです。ブルックリンブリッジです。僕は今日ブルックリンに来ました。で、マンハッタン以外で一番行ってみたい場所の選択肢っていうと、まずブルックリンになると思います。で、ブルックリンは、エリアがたくさんあるんですけど、一番人気があるのがこのブルックリンブリッジと、見えますかね、このマンハッタンブリッジ、この間にあるダンボっていうエリアになります。で、今日は僕と一緒にこのダンボを歩きましょう。歩き始める起点はここです。このブルックランドフェリーピアのフェリー乗り場の隣にあるここですね、ブルックリンブリッジパークピアですね。で、ここからがこのブルックリンブリッジを一望できます。ちょっと歩いていくと、もうね、観光客の方がたくさんいるんですけど、こちらがマンハッタンの摩天楼ですね。もうね、天気最高なので、こういう感じです。冬はね、空気が澄んでるのですごくね、気持ちいいですね。で、ブルックリンブリッジのビデオに関しては、少し前にマンハッタンからこのダンボまで歩いて渡った動画をね、上げてるんですね。なのでそれをぜひ参考にしてください。で、向こう側に見えるのがマンハッタンブリッジですね。なのでこれからその間のエリアに行きたいと思います。で、この場所に来るにあたって来方はね、2つあります。で、1つはこのブルックリンブリッジを渡ってマンハッタンから来る来方ですね。で、これはね、一番おすすめなんですけど、かなりね、時間がかかるので、時間があればぜひと思います。で、もう一つは地下鉄でハイラインストリートブルックリンの駅まで来て、そこから歩いてくるというのがいいと思います。で、その場合なんですけど、地下鉄から歩いてきて、この僕がいるブルックリンブリッジパーク側じゃなくて、いきなりね、ダンボの方にも行けるんですけど、そうしちゃうとこっち側に来たりするのがちょっと面倒くさいんですね。なので最初に Google マップで検索をして、この一番ね、いい写真の撮れるブルックリンブリッジパーク側に来て、そこからブルックリンブリッジとそれからマンハッタンブリッジの間のエリアを歩いていくのがいいと思います。なのでここから横断歩道をね、越えていくとそのエリアになるので、そちらに向かいたいと思います。今ブルックリンブリッジの橋のちょうどね、下をくぐっていくところです。で、ここまで来るともうね、レストランがいくつもね、あります。本当に綺麗ですよね。でも
でここがブルックリンブリッジですね。で橋の歴史とかの説明はもう一つの動画で上げているので、それをぜひね見ていただきたいなと思ってます。でいきなりね川沿いにも出られるんですけど、ちょっとこのレンガが残っている、残っているというかあえて壊さずにね、この歴史あるブルックリンの雰囲気を残したエリアです。でブルックリンはいろんなね映画の舞台にもなってます。それこそブルックリンっていう名前のサーシャ・ローナンの映画があったり、あと、最近だとアン・ハサウェイとロバート・デ・ニーロの映画、舞台はねレッドフックなんですけど、マイ・インターンっていう映画、これもブルックリンが舞台だったりします。でこんな感じですね。でもやっぱりねブルックリンを、一番象徴的なのはだいぶ古い映画なんですけど、サタデーナイトフィーバー。もうねこれを見ると、この今下を通ってるこのブルックリンブリッジを渡って来たこのわずかな距離なのに、こんなにもマンハッタンと格差があるのかっていうこととか、そのブルックリンの中で生きている者同士でもそのダンスをしてね、そのエネルギーを発散していくんですけど、そこでもいろいろあったりとかで、街の雰囲気とか当時のブルックリンの人がマンハッタンの人に抱く思いとか、もうね最高だと思います。で改めてこのブルックリンに来てその映画を見ると感慨深いと思うんですね。なのでぜひ来る前か来た後かサタデーナイトフィーバーを見るっていうのがいいと思います。でここまで来ると本当にね倉庫街が続いていて、でこの倉庫街がショッピングコンプレックスになってます。でこのエリアがもうダンボって言われるエリアで、一番人気のあるエリアだと思います。でずっと歩いていくと、もうねこの中に入るとねたくさんレストランがあるんで後で歩きたいと思うんですけど、これですね、タイムアウトマーケット。ですごくねやっぱり人多いですね。で地元の人もいるとは思うんですけど、7割ぐらい観光客じゃないかなと思います。でずっと行くと意外とね距離がありそうなんですけど歩けちゃうエリアなんですね。こっちにもねお店が続きますね。でその昔のブルックリンから想像するようなこう不安とかそういう雰囲気はないですね、街に。もちろんマイク・タイソンとか確かねブルックリン出身だったと思うんですけど、そういう危険な香りはしないですね。で、もうすぐですね、ここですね。ここまで来るとこれがねメインストリート。ここ
まで来ると見えますかね。これはねマンハッタンブリッジになります。なのですぐね歩けちゃうんですね。ここですね。なのでマンハッタンブリッジまでのこの距離っていうのはねすごくねわずかなんですね。でこちら側に来るとね少しね新しい建物もあります。ただ街の雰囲気はすごい統一感があるんで、そこら中にやっぱりね撮影スポットというか写真映えするこの場所がね続いてます。でまたレンガの建物になって、でねこのメインストリートの次のストリートですね、ここです。ここについてこのワシントンストリートと今ね僕が歩いてきたのがウォーターストリートっていうんですけど、この交差点ここがねまあ最もブルックリンらしい写真が撮れる場所で、ちょっとね写しますね。まあ皆さんご覧になったことがあるブルックリンの写真はここです。ここです。なのでこのワシントンストリートとウォーターストリートの交差点にはもう必ず来て写真を撮ると。でほぼインスタとかで上がっているブルックリンらしい写真はここなんですね。すごい人がねいるんですいつも。でこの辺からかなみんな写真撮ってるの。多分このショットですよね。ここだと思います。ただね多くの人がこのマンハッタンブリッジのことをこれをねブルックリンブリッジだって言ってる人がいるんですけど、あとインスタの位置表示もこのショットを撮ってるんだけどマンハッタンブリッジじゃなくてブルックリンブリッジにしてる人がどうですかね、7割ぐらいいると思います。でもここが一番美しい写真が撮れるブルックリンのスポットです。なので、ここまで来てこれからね川沿いの方に行きたいと思います。今ね12時半ぐらいなんですけど、ちょうどこのぐらいの時間が11月なんですよ。太陽を背にして写真が撮れるんですごい綺麗ですね。なのでいい写真を撮ろうと思うと太陽の位置も重要だと思うんですね。なのでそういったの条件が全て揃うといいなと思います。なかなかね時間そんなのに合わせて来れないとは思うんですけど、たまたまでもそんな風になればいいなと思ってます。で今ここですね、一番川沿いの場所に来ました。これスクールバスですね。でスクールバスの横を通っていくとちょっと公園があったりで子供たちが遊んでたり、
でまたレンガの建物、さっき撮影した場所ですね。このタイムアウトマーケット、今ね、だからメインストリートの方に戻ってきたってことですね。このタイムアウトマーケットに戻ってきました。これ施設自体はウエストエルムっていうんですよね。ここです。で、ここがイーストリバーです。でマンハッタンブリッジからぐるっと回ってブルックリンブリッジですね。だからどうですかね、これ300メーターぐらい、400メーターぐらいですかね。でその後ろにあるのがこのウエストエルムという施設ですね。ちょっとレストランがこれ寒いから外はみんな入ってないかもしれないですね。少しだけ外で食事してますね。今日ね、金曜日なので、まあ仕事もあるのかもしれないですね、みんな。マンハッタンブリッジもブルックリンブリッジに負けず劣らず美しいですね。これです。エンパイアストアーズでタイムアウトマーケットが入ってたりします。でここでおトイレもあるので、マンハッタンもそうですけどブルックリンもトイレ見つけるの結構難しいので、ここにあるよっていうことをちょっと覚えておくのがいいと思います。でここはタイムアウトマーケットですね。でエンパイアストアーズ、ちょっとね中に入ってみますね。でこんな感じで、中に入るとやっぱりたくさん人がいますね。いや、さすがにちょっと寒いからダメですよね。こんな感じです。まあ人の入り方はまずまずじゃないですか。でも結構やっぱり入ってますね、人は。今ニューヨークだけじゃなくて、こういうフードコートはどこも同じような構成ですよね。こんな感じです。でもさすがに満員ですね。エッサベーグルがあります。
だから有名店やっぱり入ってますね。こんな感じです。なのでブルックリンブリッジとマンハッタンブリッジを望むこの真ん中の商業施設の中にはこういう食事ができたり、それから物販も一緒にあるという感じですね。なのでここまで歩いてきてだいたい15分ぐらいです。なので思ったよりもこの小さなエリアなんですよね。だけど時間は十分潰すことができるんで、そうですね、もう半日この辺りにねで過ごすつもりで来るのがいいなと思います。で、例えばルーフトップがあったり、それからそうですね、物販が向こうにあったりという感じなので、ここからまた一度外に出たいと思います。で、寒いけど気持ちいいですよね、やっぱり。で、最後に紹介したいのが、これもすごく有名な場所なんですけど、今日は動いてるのかなあ、動いてますね。夏に来るとこの開放されてるんですけど、さすがに寒いんで閉まってますね。このね、カルーセル回転木馬、ヨーロッパもそうですけど回転木馬がどの町にもあるんですよね。で、このカルーセルの隣を歩いていくと、ここです。で、スタート地点がブルックリンブリッジが一番綺麗に撮れる場所だとすると、ここはマンハッタンブリッジの最も素晴らしい撮影スポットになります。で、このまま左にカメラを向けるとブルックリンブリッジですね。こんな感じです。で、最高の天気なんで、本当にこんな風に綺麗に撮れる時少ないと思うんですけど、ここがブルックリンで一番最初に訪れた方がいいスポット、ダンボっていうところです。で、僕のチャンネルでは、仕事で来ている僕がこちらのね、観光スポットも含めて皆さんに紹介できたらと思っています。なので今日はブルックリンのダンボを一緒に歩きました。ではまたお会いしましょう。